はい、今日の目標は直線で加速できるように頑張ります。はい、今日の目標はコーナーでバタバタしないように頑張ります。そうだね、よし。はい、今日の目標は全部つけるように頑張ります。お頑張れよ。はい、今日の目標はしっかり勝つというか取るとこ取って頑張ります。はいよ。はい、今日の目標はなるべく丁寧に使えても綺麗に滑れるようにします。そうだね、よし。今日の目標はコーナーをうまく使って頑張ってついていきます。一周でも多くね、はい、頑張れよ。はい、今日の目標はまあ粘りのあるダッシュ頑張ります。よし。はい、今日の目標はエッジを広く使って滑ります。はい、オッケー。2.9 2.2 2.5 19回、あと10回、1.3 1.3 0.9 あと7回 1.2 6回 0.2 5回 9.9 4回、あと3回 0.0。小春気をつけろよ。ラスト 8.3 ラスト。
セットゴそうだ、離れないぞ。ラスト 8.0。
もうええか、そんなスピード出さなくていいぞ。